皆さん、こんにちは。女神ちゃんです。今日は人類が生み出した最も恐ろしい物語の一つをお話しします。それはギリシャ悲劇のオイディプス王。この物語が恐ろしいのは怪物が出てくるからでも血が流れるからでもありません。主人公がどれだけ努力してもどれだけ善良でも運命から逃れられない。その残酷さが心に突き刺さるのです。想像してみてください。あなたがいつか父を殺し母と結婚すると予言されたら、そんな未来絶対に避けたいですよね。オイディプスも同じでした。彼は予言を知り全力で逃げました。でもその逃げる道こそが予言へと続く道だった。これから語るのは真実を知らずに生きることの幸福と真実を知ってしまうことの絶望、そして人間の知恵が時として自らを破滅へと導く物語です。物語は古代ギリシャの都市国家テーバイから始まります。この町を今恐ろしい災厄が襲っていました。疫病です。人々は次々と倒れ、作物は枯れ、町全体が死の影に覆われています。神殿には祈りを捧げる人々の列。彼らが救いを求めているのは王オイディプスです。オイディプスはこの町の英雄でした。かつて人間を喰らう怪物スフィンクスがテーバイを苦しめていた時、彼が謎を解いて怪物を退治した。その功績によって王となり、戦王の妃イオカステを妻に迎え、今は誰もが敬愛する剣王として君臨していました。民衆の嘆願を受け、オイディプスは言います。心配するな、私はすでに手を打っている。彼は義弟クレオンを神託を聞くためにデルポイの神殿へ派遣していたのです。やがて戻ってきたクレオンが告げた神託。それはテーバイの疫病を止めるには戦王ライオスを殺した犯人を見つけ出し、この町から追放しなければならないというものでした。ライオス王、オイディプスの前の王です。彼は数年前、旅の途中で何者かに殺されていました。犯人は見つからないまま事件は迷宮入り。でも今神は言う。その犯人がテーバイにいる限り災いは去らないと。オイディプスは即座に宣言します。犯人を必ず見つけ出す。どんな手を使ってでも、と。ここで彼は知らないのです。自分が探している犯人がまさか自分自身だとは。そしてこの探求が自らの人生すべてを破壊することになるとは。真実を暴くため、オイディプスは盲目の預言者テイレシアスを呼びます。神の声を聞く者、真実を見通す者。でも現れたテイレシアスは頑なに口を閉ざします。知らない方がいい真実もある、と。オイディプスは怒ります。町が苦しんでいるのに黙っているのかと。問い詰められたテイレシアスはついに恐ろしい言葉を口にします。犯人はお前だ。お前がこの町を汚している。オイディプスは激怒します。預言者の言葉を政治的陰謀だと決めつけました。きっとクレオンが王位を狙って預言者を使って自分を陥れようとしているのだ。剣王オイディプス。その知性が今真実から目を背けさせています。でも物語はここから少しずつ真実を明らかにしていきます。まるでパズルのピースが一つずつはまっていくように。実はオイディプスには自分でも知らない出生の秘密がありました。時を遡ります。テーバイの王ライオスと王妃イオカステに待望の男の子が生まれました。でも喜びは一瞬で絶望に変わります。神託が告げたのです。この子は成長して父を殺し母と結婚するだろう、と。なんという恐ろしい予言でしょう。ライオスとイオカステは決断します。生まれたばかりの我が子を山に捨てることを。召使いに赤子を渡し殺すよう命じました。でも召使いはあまりに小さな命を殺すことができず、足に杭を通して山に置き去りにしただけでした。赤子は死ぬはず、そう思って
ところが、その赤子はたまたま通りかかった羊飼いに拾われます。羊飼いは赤子を遠く離れたコリントスの王に献上しました。コリントス王夫妻には子供がいなかった。彼らはこの子を我が子として育てることにします。名前をオイディプスと名付けて、腫れた足という意味です。足に杭を通された傷跡からそう名付けられました。オイディプスは自分をコリントスの王子だと信じて育ちます。愛情深い両親のもと、何不自由ない暮らし。でも、ある日、酒の席で誰かが言いました。お前は本当の王子ではないと。オイディプスは動揺します。両親に聞いても否定するばかり。真実を知るため、彼はデルポイの神殿へ向かいます。そこで告げられた信託。それは彼の人生を変える言葉でした。お前は父を殺し、母と結婚するだろう。オイディプスは恐怖します。愛する父と母を自分が。そんなことは絶対にあってはならない。彼は決意します。コリントスには二度と戻らない。両親から遠く離れていれば予言は実現しない。そう信じて彼はテーバイへ向かう道を選びました。皮肉ですね。彼が避けようとした運命へ自ら足を踏み入れたのです。テーバイへ向かう途中、サンサロで事件が起こります。オイディプスの前に馬車が現れました。馬車に乗っていたのは高齢の貴人と数人の従者。彼らは道を譲れとオイディプスを脅します。若く血気盛んなオイディプスは従わない口論になり殴り合いに。そしてオイディプスは馬車の老人と従者たちをほぼ全員殺してしまいます。正当防衛だ。オイディプスはそう思いました。でもその老人こそが実の父ライオス王だったのです。予言の最初の部分がこうして成就しました。本人は何も知らないままテーバイに着いたオイディプスを待っていたのはスフィンクスという怪物でした。この怪物は街道に座り通る者に謎をかけます。答えられなければ食い殺される。朝は4本足、昼は2本足、夜は3本足で歩く者は何かという謎かけ。多くの者が命を落としました。でもオイディプスは答えを知っていました。人間だ。赤ん坊の時は四つん這い、大人は2本足、老いたら杖をつく。正解です。スフィンクスは謎を解かれたショックで命を落としました。街は歓喜します。英雄が現れた。オーライオスはすでに旅先で死んだという知らせが届いていました。街には王がいない。人々はスフィンクスを倒した英雄オイディプスを新しい王に迎えます。そして習慣に従い、戦王の妃イオカステがオイディプスの妻となりました。こうして予言の2つ目も成就します。オイディプスは実の母と結婚したのです。2人の間には子供も生まれました。賢明な王。繁栄する町。誰もがこの幸せが永遠に続くと思っていました。でも神々は知っていました。この幸福が禁忌の上に築かれた幻だと。そして今物語は冒頭のテーバイの疫病へと戻ります。オイディプスはライオス王殺しの犯人を探しています。でも手がかりは少ない。そこで事件の目撃者を探すことにしました。ライオス王が殺された時、一人だけ生き延びた従者がいたはずです。その男を呼び寄せよう。さらに調査を進めると、不思議な一致が見つかり始めます。ライオスが殺された場所、それはサンサロ。オイディプスがかつて老人を殺した、まさにその場所です。殺された時期もほぼ同じ。でも、まさか。オイディプスの心に小さな不安が芽生えました。そこへコリントスから使者が来ます。コリントス王が亡くなったという知らせでした。オイディプスは複雑な気持ちになります。父が死んだ。でも自分の手で殺したわけではない。予言は外れた。そう思いかけた時、使者が言いました。でも安心してください。あの王はあなたの本当の父ではありませんから。オイディプスとイオカステは驚きます。使者は語ります。
実はオイディプスは拾われた子だと。足に傷のある赤子を羊飼いから受け取ってコリントス王に渡したのはこの死者自身でした。イロカステはこの瞬間全てを悟ります。彼女の顔から血の気が引きます。かつて自分が山に捨てた赤子、足に杭を通された我が子、それがオイディプスだったのだと。夫は息子だった。子供たちは孫であり貞米でもある。彼女はオイディプスに懇願します。もう調べないで、真実など知らない方がいいと。でも真実を求めるオイディプスの探求心は止まりません。私の出生を恥じているのか？私が奴隷の子でも構わない。真実が知りたい。イロカステは絶望の叫びを上げて宮殿へ走り去ります。これが二人の最後の会話でした。やがてあの召使いが呼び出されます。赤子を山に捨てるよう命じられたあの召使いです。オイディプスは問い詰めます。その子は誰の子だったのかと。拷問も辞さないオイディプスの迫力についに口を開きます。ライオス王とイオカステ様の子でした。すべてがつながりました。オイディプスはライオスとイオカステの息子。予言を恐れて捨てられた子。その彼が父を殺し母と結婚していた。そしてその罪が今テーバイを疫病で苦しめている。オイディプスは崩れ落ちます。世界が音を立てて崩壊していきます。自分が探していた犯人は自分自身だった。どれだけ逃げても運命は彼を待っていた。いいえ、逃げたからこそ運命は成就したのです。宮殿の中から叫び声が聞こえてきます。イロカステが自らの寝室で首を吊って死んだのです。夫であり息子である者との禁断のとこで、オイディプスは妻であり母である者の遺体を見つけます。そして彼女の衣服から飾りのブローチを取り外すと、その針で自分の両目を何度も突き刺しました。もう二度と見てはいけないものを見たくない。血を流しながらオイディプスは人々の前に現れます。かつての剣王は盲目の罪人となっていました。彼は自らに宣告します。追放を。犯人を町から追い出せという信託。その犯人は自分なのだから。かつて疫病に苦しむ民のために立ち上がった王。その王が今杖をつき娘に手を引かれて町を去っていきます。真実を知り全てを失った男。目は見えなくてももう何も見間違えることはありません。この物語はなぜ2000年以上も語り継がれてきたのでしょうか。それは人間の本質的な問いを突きつけるからです。オイディプスは悪人ではありませんでした。むしろ善良で賢明で民を愛する王でした。予言を知った時もそれを避けようと最大限の努力をしました。でもその努力こそが彼を破滅へと導いた。人間の知恵には限界があるということ。私たちは自分の人生をコントロールできていると思っています。理性で判断し選択していると。でもオイディプスが教えてくれるのは、私たちは自分が思うほど自分の人生を知らないということ。見えていると思っているものが実は見えていない。知っていると思っていることが実は知らない。そしてもう一つ、真実を知ることは必ずしも幸福ではないということ。オイディプスが真実を知らなければ彼は幸福な王のままでした。でも彼の知恵の渇望が全てを暴いた。真実は時として人を救うのではなく破壊します。でもだからこそオイディプスは英雄なのかもしれません。どれだけ恐ろしくても真実から目を背けなかった。自分に都合の悪い事実を無視しなかった。そして真実を知った後、責任から逃げなかった。自ら罰を受け入れた。この誠実さ、この勇気、それが悲劇の中にある人間の尊厳なのかもしれません。オイディプスの物語は
遠い昔の神話ではありません。これは今も私たち一人一人の中にある物語です。知ること、選ぶこと、生きること、その意味をこの悲劇は問い続けています。今日の物語はここまで。また次回別の神話の世界でお会いしましょう。